みんなさ、頭の量の限界を無視してるよ。AI 考えてて、本当思うのは、無駄なこと全部 AI にやらせられるなと思って、それはそれでいいな。多分ね、全部 AI にやらせられる。余計なこといっぱいやってくれるんだよ。コードは全部 AI 書いてくれるわと思う。エンジニアいらないの？いやいや、あのね、エンジニアがいらないっていうのがまたおかしな話でさ。うん、まあ、AI を使うことも含めて、エンジニアリングなんですかね。そうなんだけど、だから教えること多分違う、変わるんだよ。もう今、コードジェネレーターみたいなのついてるから、GPT とかでも。まあ、GPT-3 の頃はそうでもなかったけど、4とか、今のやつになると、かなり複雑なコードも書けるようになってるから、あれはすごいなと思って。もう文法とか、そういう細かい、なんかこう、職人系みたいなところが全部吸収されちゃいますよね。もう全然されてる。全然そのコードに関しては、本当にそうで、それこそ GitHub のさ、AI とかだとさ、はい、セキュリティホールみたいなやつとかも、コード上の全部検出してくれるし、もう今、97、8% ぐらいの精度で、ほとんどできて、あとちょっと手直しすれば、SaaS とかだったらすぐ作れちゃうぐらいの感じになって、うん、こんな感じの SaaS 作って。逆にでもエンジニアで育てるっていう意味では AI に脅威に感じる。脅威とかじゃないんだよ。毎回みんな脅威言うんだけど、飛脚の例をよく挙げたけど、江戸時代に飛脚って言ったし、飛脚、はい、足の速い、はい、で飛脚が俺に相談しに来るわ。俺さん、自動車ってものができて、うん、僕たち飛脚の仕事がなくなるかもしれないんです、うん、って言うわけ、うん、バカ野郎、お前自動車のこと知ってんだから、さっさと自動車買って運送業始めればいいじゃないかよ。いやでも僕の特技は速く走ることなので、差別化ができませんとかって言うんだけど、いやとにかく速くやるよ、それが差別化だよ。お前が足が速いことは、自動車が出てきた時点で人類として足が速いかどうかなんていうのはどうでもよくなるから、無視されるから、速く知れてよかったよねっていうふうに思いなさいよ。技術が進化すると、それに応じて、そのアウトプットのレベルもすごい上がって、このアプリの品質の高さとか、うん、今のエンジニアとか、未経験から始めると、4、5年前と全然違って、うん、覚えなきゃいけないことが多すぎるんですよ。細かいコードの書き方とかは、まあ吸収してもらえるんで、いいんですけど、概念がどんどんこう入れていかないといけないんだけど、戦い方というか、学び方が全然変わってますよ。脅威に感じる必要ないっていうのは、僕はコードとか書けないんですよ。HTML を昔ちょっと書いたんで。うん、プログラムだと全く分かんないから、AI のこと言われてもヒットがないんですよ。プログラムできる人は AI のことって結構すんなり入るんじゃないかなと僕はイメージで思うんですよ。うん、そうですね。だから僕はなんか、プログラムできないからやってればよかったなって、やっぱいろんな人の話聞いて。いやいや、やってればよかったなっていうぐらいだったら、本当に基礎の基礎だけやれば全然。いけますか？いけますかっていうか、難しい。そういう時代だよ。プログラム。英語からってやっぱやったことないから。まだ。まあ、三崎さんでももうちょっとこう、すぐ役に立つことの方がいい気がするんですけど。いや、でもね、意外とね、PC サイトとか、一番あなたが役に立ちそうなのは、広告の AB テストだよ。ああ。それも AI でできるんですか？うん。最近ほら、うん、AI のクリエイティブあるじゃん。出ますね。オタコイとか。はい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 。オタコイあれ全部 AI クリエイティブ。堀江さんに言われて、ちょっと気をつけてみるようにしたら、今よ、本当溢れてますよね。全部、あれ、AI で作れる。だから、デザイナーさんとかに100種類のクリエイティブとか頼むとめっちゃ高いじゃん。はい。時間もかかるし。うん。でも AI だったら自分でできるからさ。うん。それは、フル構成とか流れてる動画広告とか、AI 生成とか流れてて、そっちの方がパフォーマンスが良かったりとか。いや、パフォーマンスいいんだよ。うん、はい。あと、謎の女の子いますね、Twitter とかで。明らかに AI だろみたいな女の子がちょっとエロいこと言う。なんか写真とか載せると、バカな男がわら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 いくらにバーンって。すごいんだよ。あれすごいっすよ。あの、ノーブラ散歩。ノーブラ散歩って、ハイブリッド。体は全部自分の、ノーブラで、はい、乳首がポチってなってる動画を、いろんな種類撮って、はい、顔だけ描かれてる。うわぁ。それ、一個撮るだけで、いろいろマルチに、複数使えるってことですね。そう。それでフォロワー集めて、うん、で、有料サイトにカンティアとかに誘導してる。ノーブラ散歩。年収1億稼いでるらしい。マジっすか、すごい。すごい。その、落とし目がいる。落とし目がいる。なんか、つまり、女の子たちも AI そんな駆使してやれるスキル持ってる。知識がないから。で、はいはいはい、それを落とし目てる男がいるんだよ。そういうやつが稼ぐんですよね。うん、なんか時代の変わり目に入って。まあ、時代のね、隙間を発揮できる。でも、美咲さんも僕その一人だと思ってますよ。昔っす。昔はアフィリエイトでそうだったかもしれないけど、今だとやれって言われたら。いや、AI クリエイティブの威力はすごいよ。
俺の詐欺広告とか作ってるやつも、もうちょっと頭だらかしてさ、まともな方向に使えばいいのにね。そのうち堀江さんがなんか、あたかも喋ってるような広告とか出そうですよね。いや、もうある。あ、もうあります、うん、俺じゃない。完全に広告。あるマジっすか、はい、動画っすか、うん。ええー。口まで全部リップシンクして。はあ、いや、リップシンクの AI があるんだよ。ハリウッドスターとかいっぱいやられてますもんね。そのリップシンクの AI もあるし、俺の顔もあるし、いくらでもあるじゃん。で、声もあるじゃん。はい。で、あとは好き勝手に言ってもいないことを、株上がりますとか。堀江貴文です。今日は、皆さんに絶対儲かる株の情報を。それは偽物ですね。いや、でも思うじゃん。でも IQ90 以下だと引っかかる。あるかもしれない。全然引っかかる。その才能を違うところに使ったらもっと良くなるですね。よく使われてますよ、堀江さん。いやいや、堀江さんは使われてます。でも、だからリップシンクのやつまで出てきたから、うん、もうディープフェイクですよ。知能指数低いやつはもう無理。今 IQ がだいたい、まあ GPT-4 とかで、100近くまでいってるわけ、はい。人間と比較すると、はい。ってことは、人類の半分は騙されるってことですよ。証明するの難しいですよね。やっぱディープフェイク問題って結局何が本物かって瞬時にこう、見極めるのができないんですよ。いや、もういたちごっこなんで、うん、最終的には全然わかると思います。AI で判断。あ、逆に AI で分析かける。うん、全然全然、うん。あとは企業倫理の問題で、メタとかはマジで企業倫理ないと。マーク・ザッカーバーグがそもそも倫理ないじゃん。うん。いや、ひどいっすよ。ハック思考ですね。まだ、もともとそうじゃん。ま、大学内の。もともと、そうそうそう、ハーバードとか、はい、アイビーリーグの学内システムから女の子の写真が聞こえて、撮って、うん、ってマッチングアプリやって、第二室買ったらっていうのを。学長に呼び出されて、説教されて。こういう人間なんですよ。そういう人間なのよ。今は大丈夫から儲かってるからいいやっていうのは多分許容しちゃうんですよ、ね、だから詐欺広告を許してるんだね、今。そう、あれ、あれ詐欺広告だと分かってやってると思うの、うん、マーク・ザッカーバーグは確信犯、うん、マジで捕まえた方がいい。マーク・ザッカーバーグは、やっぱダサい。なんでダサいって教えてくれるの。うちの店に来てない。海外のセレブは、みんな来るんだよ、うちの店。いや、まだ来てないです。来てねえよ。来てたらまだ話しかけない。ダサいよ。いや、来れないと思う。ダサいのよ。行きかな、うん。それは、今の情報だと、堀江さんの店に来てないからダサいって思いますけど。いや、うちの店に来る人たちは、やっぱり海外のセレブの一流の人たちはみんな来んのよ。最近だったら、ほら、JG さんとビヨンセさんとかさ、アルマンドのパーティーのあれで来たって。で、今だと F1 ウィークだから、ワールドチャンピオンのマックス・フェルスタッペンさんとか、口コミとか。口コミはすごい。もうだから、口コミの中に入ってないわ、その、マークサッカーバーグ。ダサいから。ダサいと入らないですよ、ね。ダサいと入らないよ。エズベゾスさん。そうなんですよ。ダサいんだ、あいつは。ハワイに核戦争に備えて地下シェルターとか作っちゃうやつなんだよ。あ、そうなんですか。ダセーの。一流の人間が来てる、うん、みんな。デイビッド・ベッカムさんとか。おぉ、ベッカムさん来てますね。ベッカムさんも常連さんですから。いや、ほんとびっくりするよ、来るよ。やっぱマーク・ザッカーバーが来ねえんだなって思った。和牛マフィアって名前いいっすね。そういうことっすよね。テレビが来るっていう一つのきっかけ。まあまあ、それもそうだけど、食い物の話で言ったら、美味しいご飯がハックされ、尽くしちゃったわけ。味って、もう方程式がある。美味しいものは誰でも作るじゃん。だけど、体験じゃん。それが、やっぱ分かってない人が多いよね。日本のなんか、和食屋さんとか、寿司屋さん行くとみんなこうやって、かしこまって、ちょっとしなきゃいけない。我慢ですね。外国の人も。え、僕も苦手です、結構。静かな感じがちょっともう。厳しいですね。で、みんな静かじゃん。騒がしい店もあってもいいじゃん。そういう店行くんですか？いやいや、うちがそういう店なんだよ。その方がいいですよね。そういう風にして和食を食べられる店がないわけです。和牛を食べられる。和牛っていいっすよね。だって、海外行ったら和牛めっちゃ高くないですか？レストランとかびっくりしますよ。和牛こんなすんだみたいな。日本でも高いって。でも海外のプレミア価格みたいなの。すごいな。まあで、それで話を戻すと、プログラミングは、まあ、もしていいよ、よかったね、勉強しな。いや、勉強したかったっすけどね。HTML ちょっと勉強する。それぐらい。HTML はプログラミングじゃねえから。ほんと、カラーぐらいしかできます。ちょっと Twitter で見たぐらいの人が、ササクって作れるかというと。そうでもない。俺はね、はい、そうでもないと思ってたんです。料理も、クックパッドの時代って、文字で書いてあったじゃん。はい。ありましたね。全人類の半分以上は文字読むの得意じゃないんだよ、うん、読めるか読めないかって分かんないじゃん。運動神経とかだとさ、足遅いなこいつとかすぐ分かるけど、こいつ頭悪いなって分かんないじゃん。分かんない。文字読めるかどうか分かんないですもん。
だけで。そう。で、しかもさ、国語とかさ、公文式とかでさ、それなりにできるようにみんな教育しちゃうから。はいはいはい。読むだけは読めちゃうからさ。あ、この人読めてんのかなと思ったら、うん、読めてるふりしてってるだけ。堀江さんには信じられないと思うんですけど、うん、その教材を作るときに、もうテキストでもすごい丁寧に、同じことを何度も説明しながら書くんですね。一、うんうん、回だけだとやっぱりわからないので。でもそれの内容を、全く同じ動画も入れるんですよ、うん、ほぼ読み上げるんですけど、うんうん、でもそっち見る人結構いるんですよ、やっぱり最近意味が分からなくて、でも見るんですよ、動画で見たいって。あと時間をかけないと分からん、声で聞きたい、うん、文字だと何言ってるか分かんない、うんうん、それは本当にそうみたいで、そこがあるから AI はそこをこう補ってくれるっていうか、指紋指数が低い人たちのヘルプツールになる。のと同時に、俺なんかは前の会社辞めた時に人をあんまり雇わない会社ばっか作ってたから、うん、ちょうど良かったなっていうか、ある意味そうなるだろうなと思ってたんだけど、うん、全部 AI でやってくれればいいじゃん。ただ音楽なんかまさにそうだよね、うん、その AI って作曲してくれる AI あるじゃん。いや、それでさ、もう死ぬほど曲作って AB テストやって受けそうなやつだけそれで回数多いやつをどんどんアレンジしていって、それでバズって訴えられたりしてますもん。え、 AI がもう、まあ、すごい広まったら AI が仕事をするじゃないですか。人の仕事がなくなるっていうじゃないですか、うん、そしたら人は働かないでも普通に暮らせるようになるんですか。そういう意味で言うと、これさ、労働じゃない、今のこれ、あ、これですか。なんかちょっとシフトっぽく言ってたじゃん、うん、俺なんか美味しいもん食って酒飲んで好き勝手の話してるだけだから、うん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 、まあ俺にとってはほとんど遊びなんだよ、うんうんうん、だけど稼げろもうなってる。創業前ぐらいに堀江さんの本を読んで書いてたのを覚えてるんですけど、うん、もう究極で人間がやるものはゲームになるっておっしゃってるのとかもう覚えてて、そしたらゲーム配信があれになってんじゃん、仕事になってんじゃん。遊びってことですよね、まあ、楽しいことをやる。そう、今コンビニで働いてるような人たちが働かないで、コンビニ働くやつがいるからコンビニはいつまで経っても自動化しないんだよ。なるほどね。だけどさすがに今本当にいなくなっちゃったから、はい、あれは俺インスタのおかげだと思ってるわけ。というのはコンビニでバイトしてるようなやつでも年に1回ぐらいは彼氏とハワイ行ったりとかするわけ。ああ、だからそのキラキラしかあげないわけ。ディズニーランド行ってますとか、いいとこだ、いいとこだ、美味しいスイーツ食べてますみたいな、うん、大したことない友達なのにキラキラで溢れてるわけ、インスタって、うん、インスタにだってさ、鬱なこととかさ、まあ、ヘイトとかあげないじゃん、はい、インスタにヘイトあげてるやつは見たことないよ、うん、これ以外みんなキラキラ、うん、コンビニのバイトなんかやめてやるってなっちゃう、これやべえみたいな。だからいい効果だと思う。だからコンビニはどんどんオートレジになっていくし、うん、AI で監視するし、うん、商品陳列とかもまだロボットがやってないけど、うん、LLM の AI は多分コンビニの商品陳列ロボットは作れると思う、うん、あ、要は LLM 以前の RNN を使ってた、あの要はちょっと前の認知型の AI を、あの、使ってた時はそこまでやっぱ進化しなかったけど、LLM ベースの AI はすごい。そうするとコンビニが完全自動化されちゃうわけですよ。一人でコンビニで働いてる人たちはどこ行くの？だからゲームしてんじゃん。ゲームしてんじゃん。人間は考えない方がいい。でも余計なこと考えないよ。だって昔の人たちは朝から晩まで働いてたんだよ。畑を耕したもん。それしないと死んじゃってたんだよ。みんな死にはしないですもんね。うん。死なないどころか。うん。ネットフリックスとか YouTube でいくらでも動画見れんじゃん。確かに。追加ゲームも240円で課金したら永遠に遊べんじゃん。うん。ネット代もさ、3000円もあればモバイルでさ。何でもできますね。ほんとだよ。それで。そうだな。何を幸せを考えるんだ。そう考えたら恵まれすぎたんですね。二人の。出会いのきっかけなんです。結局本当に堀江さんのおかげでめちゃくちゃ売り上げ上がりました。グラグラ。下手したら2桁で近いぐらいインパクトあったんじゃないかと思うぐらい。すごいっすね。すごい YouTube 伸びて、うん、予想外に、まあ、当時結構認知されてなかったんで。ああ、そういうことか。はい、スクール自体が。今何やってる？今はもう完全にまた 100% 自分の会社。聞きにくい、言いにくいことかもしれないですけど、なんで辞めちゃったんですか？なんで辞めたかって、あんまりこう語ったこと一回もないんですけど、みんな、あ、そうなの？自分がいなくてもいいかなと思ったからですかね。もともと僕がその規模的な拡大に関心がなかったんですよ、そもそもとして。うん、だから自分の、まあ、クリエイティビティとかを発揮することをやってたら、なんか企業に行き着き今に至ったっていう感じだったんで、コロナで結構打撃を受けたんですね。教室をしっかり展開してたスクールって僕たちだけしかなくて、うん、だから
教室に来れなくなった。そうなんですよ。まあ、僕たちだけだと言い過ぎなんですけど、僕はもう最初から教室に貼ってたんですよ。オンライン の, あのスクールの方が多くて、もともと。でもそれだと僕はあんまり差別化できないって思ってたんで、うん、ビジネスないか、競合優勢というか、参入障壁をどう作るかと思った時に、うん、まあ、大規模な教室を結構作って、うん、エレベーター開いた瞬間のみんなの熱量を込めて、すごいプログラミングしてる様子、うん、ちょっとこう、シリコンバレーっぽい雰囲気の教室作って、そこに投資をしてたんですよ。それがコロナで、全部コロナのせいにはできないし、まあ、経営者の自分の責任なんですけど、一切使えなくなった。で、それでオンラインに切り替えたんですけど、そうすると、やっぱ他のスクールさんとあまり差がなくなっていって、業界では結構トップクラスでずっといたんですけど、B2B に切り替えたんですよ、ビジネスモデルを。一回こうリセットしようっていうことで、もう数百人いたエンジニア、プログラミングを教えるメンターの、うん、メンバーを全部こう B2B のいわゆるこう、まあ、開発の仕事ですよね。開発請求。開発請求いいですね、うん。こっちにもうこそっともう100名単位でもう移動して。え？業態転換みたいな。それで一応数年で10億近くまで売り上げは伸ばしたんですけど、僕が B2B あんま興味なかったんですよね、多分。テックキャンパどうなっちゃったんで？テックキャンパテックキャンプで B2B のその事業とこう、まあ、シナジーを効かせてやっていこうっていう。まあやってはいるんだ。あ、全然元気です。ただまあ、以前のようにこう、バンバンこう、バイバイ成長していくっていう絵はもう2020年の時点で、もう諦めてた。で、僕は YouTube、なんか、伸びちゃってたんで、うん、やっぱコロナの中ですごいやっぱ集客源だったんですよ、僕が。うん、僕の YouTube が。やめられなかったっていうのもあるんですよね。うん、なんか業績を少しでも、プラスに向かってたりとかね。僕はなんか YouTube をやってる。でも B2B は僕がいなくても、伸びてた。うん、移動して、その時に僕が何をこの会社でやっていくんだろうって思って、あ、それで最終的に辞めた。そう、辞めて。まこない社長の YouTube はどうなっちゃう？すごい元気にやってます。で、テックキャンパーも関係？リブ自体がもう上場企業のグループに入ったので、あ、そうだよね。なんだっけ？どこだっけ？そうなんですよ。じゃあ、バイアウトしたの？そうですね。まあ、僕はもう、そこの理由に関わってない。その理由の詳細をちょっと、僕の口からは言えないんですけど、まあ、業界を一定作れたっていう自負はあるので、何万人単位で未経験からエンジニアになってますし、うん、でもあんまりこう教育ビジネスって、やればやるほどエンジニアに向かない人でも、マーケティングで頑張って説得して、受講料払っていただいて、あと助成金とかも出るので、うん、とにかく一人の多くの人をエンジニアにするっていうことをやらなきゃいけなくなってくるんですよ。うんうん、規模を拡大すればするほど。うん、まあ、それで実際エンジニアになってる人もいるんですけど、うん、まあ、その僕たち選抜してないので、むしろ選抜するんじゃなくていろんな人にチャンスを与えたいっていう思いでやってたんで、限界がありますよね。その、コストがどんどん上がっていきますよね。プログラミングを教えるための、拡大し続けるっていうのが本当にこう、社会にいい影響をもたらすのかっていうのも僕もちょっと疑問がもともとあったので、今は、やって自分でやってるんですか？そうです、今は、その YouTube 的な、そのインフルエンサー的な活動と、あと新規で事業をまた別で取ります。化粧品作ってます。インフルエンサーになってもう一回起業するって結構エネルギーいりますね、はい、そういう状況で会社を去るっていうのが逆にすごい。フリーさんってもうどこまでも大きくしたかったって感じだったんですよ、当時は。大きくすることに対して特に疑問は持たないです。人もさ、たくさん採用できるってさ、会社大きくなってるってさ、社員の採用超楽で、それこそ何万人とか会社作って頑張ってる人いるじゃないですか、うん、でもあんま幸せそうじゃないんですよね。俺さん見てるとなんかすげえやりたいことやって幸せそうだなと思って、人が幸せそうだなとかあんまり考えないんで、もうやりたいことやってるじゃないですか、自由に。そういう人生の方がいいかなとか思わないですか？僕は正直上場してちょっとしんどそうだなと思う方の方が多いですね。そう考えると企業って、憧れてた企業って何なんだろうなってちょっと思ってるから。そんな気になる？今社員とか、フェアドットは美咲さんされない？昔出資した会社とかがあって、それが大きくなって、うん、そういう感じなんで、はい。自分の社長の会社って一応名義上美咲コールディングスがあるんですけど、うん、事業会社として動いてる会社じゃないんです。自分が社長の会社は。で、これを今から作って頑張っていこうって思ったんですけど、うん、いろいろ考えるんですよ。人生って何が幸せなのかなって。ね、今、それも一回。すげえ考えるね。昔と今、どっちが楽しいですか？そんな、比較したこともない。それも考えたことない。うん。せんないことじゃん、そんなこと考えて。うん、俺はだから、考えても意味ないことは考えない。で、まこなに社長は、どんな化粧品があるんですか？P 入るならいくらでも話せるんですけど、正直。カメラがないところだったらいくらでも。全部話せます。全部詳しく話します。今話題の、紅麹。紅麹。紅麹入ってたら話題が。